ちょっと今バラしかけてるけど はい、こんにちは、石原スポーツです。皆さんお元気ですか？お元気ですか？お元気ですか？あまり不安に。はい、今日は先週先々週ですかぐらいこの鈴木さんの A2000、ちょっと今バラしかけてるけど裏ブレースを変えていくという企画で、皆さんから企画やったんや、ご意見をいただいて、企画ですよ、企画やったんや。鈴木さんが聞いてくださいって言ったんでしょ。あと残り親指の新とじ紐、小指の新とじ紐、スリルプレスですね、何色にしますかって皆さんにお聞きしました。鈴木さん何色になりますか、しますか。青っていう意見が多かった気がします。はい、じゃあ鈴木さんの、コメント欄からの評価でブルー、こちらを入れたいと思います。で、完成を皆さんにお見せして、取り急ぎこの企画は完了ということです。もう面倒さなってきたやろ。いや、いいですよ、お仕事ですから。お仕事ですから、それではどうぞ。狙ったようにお客さん来るんですね。じゃあ早速入れましょうかね。鈴木さん、今日もすみません、お待たせして。何時間待ちですか？何時間待った？2時間も待っとないな。今日はそんなにないですか？いいよいいよ、楽しかった。いいですか？面倒くさいのはこの A2000、 このね、小指ね、ここね、スリーループなんだけど、これ内側を1個通すタイプなんで、これ外しました。じゃあ、くたやっていこうか。そうですね、前とてもやっぱり骨格なんやね。そうですね、こう切って、ここが内側通るんだ、ここ通るんだな。なに、この企画が終わったら次の企画俺持ち込まないかな、また。いいよ別に。もうそう、面倒くさそうに。いやいやいや、まだ今ね、ペトコパークの企画が終わってないからね、もう一個作らない。終わってないの？終わってないよ。まだ動画送ってきてもらってるから、ダースモールさんに。本名は言わないでって、ダースモールになりました。チャラララララン、チャラララララン。そうそうそう、そこだけね、はっきり言って水ぼらしかったよね。そうなの？上と下変えたら。ああ、うん、なるほどね。もう下手ってきとるんで。チャラララララン、ラララン、ラララン。ハトでも出るんかい？出てくるよ。じゃあ、よいしょ。よいしょ。ここだ。よいしょ。に。で、ここで、あれだ、あ、ここはどうだったっけ。おい、あ、ここはこうだ、こっちだ。頼むよ。こっち来て、よいしょ、こっち出ます、よいしょ。あれはね、さっきの人もね、わざわざ遠いとこね。そうですね、申し訳ないですね。YouTube 見たからって、わざわざ来るような店じゃないんだけど。なるほど。よいしょ。アットホームな雰囲気。そうか。で、ここね、ここね、ここです。剛くん元気かな。面白かったな。面白かったね。こうで。止まらんといて、すっごい不安になるんだよ。いやいやいや、確認しながらね。ここが、おお、来てる来てる。よし。ギュッて。
中で、パッドだけを止めます。で表には出これでも何のあれなんだろうな、どういうことなんだろうな、どうしてそうしてるんだろうな、見た目かな、でもなんか意味があるな。ちょっとこれはあれだな、ウィルソンに聞く価値があるな。はい、できました。ね、こっちはほらないでしょ、1個しか2つしか。よし、あっという間やな。うん、じゃあ今度は親指側いきます。抜いてなかったな。どんな仕上がりかな。うん、なんか見とるとこれでもスペシャルなグラブだな。これはやっぱりインスタに上げちゃおうかな。こんな色になりました、スズキーズグラブって。誰だ鈴木さんってっていう、うん、そうそう、おかげでね、前も言ったけどさ、うん、カラーパッチ家に飾ったるよカラーパッチね、カラーパッチこうしてこの人どう、これぐらいでいいかな。カラパッチいいですね、あれね。あれいいね。もうちょっと柔らかくしたいんやけど。うん。ブルーも綺麗、綺麗だな。上白にしてアメリカ国旗にしてよかったのかな。なるほど。でもね、やっぱりみんな言われるよね、全部単にしたらどうですかって。ああそうやね、うん、確かにあのやっぱ本当なんか逆に申し訳なくってさ、みんな真面目に考えとってくれたんでこんな適当なおっさんにさ、おっさんのグローブに結構みんな褒めていただいて、うん、そうそうそう、ありがとうございます。ありがとうございます。なんかあのほんとついつい出来心で口走ったことの意見で、皆さんの意見でこのグラブが色が決まりました。ねえ、あ、いいな。いいですか。うん、はい、できました。こっちは普通に3ループですね。はい、へえ。じゃあ今度は戻さなきゃ、タンブレースから戻すか。長く残しといたらよかったな、入るかないいけど最初のうちはいけるよな、これじゃない。え、長めに残せるのとちゃうの。うん、あのお尻、うん、そうでもないな。あ、ここで言っとこう。またね、前も言ったけど、これないですかって、どこに売ってますかっていうね、質問が入り始めましたが、売っておりません。以上。ちょっと自慢しとらへん。してないよ。売ってないよっていう。聞かないでっていう、売ってないから。え、だってそれってアメリカの試合から、うん、そうですよっていうやつやんね、うん、向こうでも売ってないの。向こうには売ってる。アマゾン USA で買ってください。で、どこにありますかって聞かないで自分で探してください。僕は分かりません。よいしょ。似たようなやつは売ってましたよ。時々ね、送ってくれるあのショップと、日本に送ってきてくれないショップがあるから、送ってきてくれるショップで頼めば、運賃がすごい高いけど金出しゃ買えます。アマゾン、うん。お、最後どうだ、足りるか。
穴あるのか。グラブ、なんていうのそれ。グラブニードル。探してくれるんです、うん、鈴木さんが探してくれるそうです。よし、あ、やっぱりこいで、あれだ、ここまで来たらいい。もう一回だ。どこのメーカーかもわからんの。イーストンとかであったのかな。だ、いろいろ出てますよ、探したけど。前イーストン、ローリングズもあったかな。これ引くやつが多いんだな。これは結構出てますね。で、あ、ここでいいんだ。で、あとヒールでおしまいかな。うん、ヒールでおしまいだ。ヒールどこ行った？あった。まあ、いけたの。うん。短いって言ってたけど。うん。どっか一個抜いとらへん？うん、ごまかした。うっさー。嘘に決まってるじゃないですか。ちゃんとやってますよ。鈴木さんの喜んだ顔が見たいからな。ちゃんとやらなくちゃな。Amazon USA ですよ。Amazon USA で見に行か、うん、USA に行かないと日本では出ないですよ。うん、今出らんだもんで。そうでしょう、うん、これ鈴木さん順巻きでしたっけ。逆巻きで、あ、逆巻きだな、うん、逆巻きだから、こちらで、あ、まあ、ん、こっちか、こっちだったっけ。アマゾンの日本のページの一番下の方に USA ってところがあると思うんですけど、あ、これ巻きか、間違えちゃった。逆巻きにしなくちゃ。アマゾンの日本の一番下のとこ、うん、あ、違う違う、ヤフオクじゃねえ、ヤフオク出そっか。何を今のこれ、うん、売りくらで売れるかな、一番下ない。そう、パソコンだと出てきますけどね。国と言語、うん、国、アメリカ、うん、よいしょ。あら、イングリッシュになるってよ。そうよ、だって USA だもん。日本語で出たらおかしいでしょ。俺が英語苦手なこと知っとって言うんやで。いや、苦手もくそも、グラブにイードルって入れるだけですよ。カタカナでか、うん、アルファベットでちょっと待ってな、 Gグルー、 L か、うん、 L、 出ましたか。待って待って、ニードルは NEEDLE じゃないですか。 NEED、 あ、出た出た出たでしょ、うん、あったあったあった、これかな。そうです、8ドル97セント、うん、運賃がないくらいかかるからな、日本までシッピングがな。あ、抜けた、ちょうどいいや。あ、いけんいけん、買っちゃいかん。あ、本当だ、一緒だ、一緒でしょ、うん、一緒だからポチポチってやるだけだから。
ただ返品の時とかもあるけどね、うん、返品しないけどもう運賃かかる、うん、こういうね、まあ、購入される方は本はよく買いますよ、本とか、うん、あとでも部品も買ったな、なんか忘れたけど、あと何買ったっけ、帽子買ったな、そういえば帽子買って、ほら、あっという間やね、早いな。え、そんなことないですよ、人がグラブニードを探す人が普通ですよ。8ドル、9ドル、送料込みで10ドルぐらい。本当？これ送料、アメリカ国内の送料になってない？あ、そっか、うん、そういうことだ。そうすると、あ、まだこれ手口のバンドの紐があったな、忘れてた。10ドルこれだ、ついでにちょっとやっとこうか。10ドルちょいか、うん、そうすると今いくら1ドル、110円ぐらい、うん、120円ぐらい、そう、そんなもんでしょ、うん、ここ硬くなりやすいんだな、1200、300円する、そっか、運賃の方が高いね、運賃の方が高いかもしれない、うん、いやいやいや、これ戻さないかな、国が。これはかな、長さ、あ、でも流れていくかな、このままにしておくとえらい目に遭うな。そんなことないですよ。なんでなんでえらい目に遭うの、うん、英語苦手なの。いやいやいや、僕も得意じゃないですけど、これをしまいにして、これが通常モデルで、うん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 、表裏が分かるようですね、これ。で、頭が大きいから穴通すときにグッと穴が大きくなるんだけど、うん、で、あ、いくつもあるんや。これがトムが作ったカスタムニードル。あ、じゃあそれは売ってない、ね、シャープなやつ、これ売ってない。で、あと、ちっかいやつ。今何だったか、あ、これするんだ。あ、ちょっとあれかな、大きいかな、太いよな、お、開いてそうだな、つけるかな、お、開いた、あ、もうなかなかいいね、いいですよね、ね、手口もいつも通りでよかったですよね、うん、いいよ、うん、チャラララララン、ハト出てこんかったね、どこ行ったハト、知らん、あ、連休休みやね、そうか、チャラララララララン、チャラララララン、ルルンルルンラン、チャラララン、お、長さどうかな、もうちょっとだな、キリキリだったな、よいしょよいしょ、今のこと羨ましいな、うん、だってグローブ買ってもらえるんやん、そやね、まあでも僕の場合は そういうことはなかったけどはい、いらっしゃい、こんにちは、はい、あ、はい、はい、ありがとうございます、少々お待ちください、もう少しで通っちゃうんで、これよいしょ、できた、はい、できました。ちょっとお客さんだからな。はい、じゃあ完成させましょう。ここどこまで行ったっけ、これ入れて、あ、これやって、だから、これなんかどうしようか、片っ端から。よいしょ。
それどこの紐なの？これ。あ、それか。しかしあれやね。うん。本当にずっと使えるんだな。うん。破れなければ大丈夫。だからもうあのカラーパッチで辻さんの人生打ち止め。グローブはビューティフォー。問題だな、こっちはこっちの長さにして同じぐらいにしておくか。一応カモフラージュで。できました。どうでしょうか。皆さんのご意見をもとに鈴木さんのグラブが生まれ変わりました。どうですか鈴木さん。いいですね。よいしょ。本当にあのあれです、あのこんなアホな企画に皆さん真面目にあ、いいな。はい、いいな。もうソフトボールで使ってた名残はだいぶ消えて野球取りやすくなってきたでしょう。うん、縮まらないけど大丈夫。球飛んでこんの。お前もっと鈴木さん昨日はセンターですって。いや、ライトすごいですね。球1回しか飛んでこない。はい、じゃあまとめましょうかね。はい、どうでしたか鈴木さんの自慢の A2000 のグラフ。かっこよく仕上がりました。どうでしょうか皆さんのご意見で、いろんな色のグラブレースを入れてみましたが、うん、オリジナルですよね。まあ好き嫌いは別ですけど皆さんの意見ですね。鈴木さん赤は俺の意見。うん、あ、そうか、赤は俺の意見。鈴木さん、あと皆さんね、はい、全部赤で入れてもいいんだけど面白くないでしょ。だから鈴木さんこれね、いろいろ皆さんにご意見聞いて、うん、いや、だけどね、真面目に考えていただいた方々にはなんか申し訳ないなって。鈴木さんからお礼があるそうです。はい、どうぞ。すいません、すいません、アホな企画に、真面目にご意見いただきありがとうございました。またレース入れ替えるとき皆さんのご意見拝聴いたしますので、その説はよろしくお願いします。以上です。はい、よいしょ。あ、消えちゃった、頭が。よいしょ。はい、ということで、今回鈴木さんのグラブをみんなで考えようっていう企画は終了です。何か言い残したことはないですか。いや、もう俺もう言えたんで。はい、わかりました。はい、それでは皆さん、さようなら。